皆さんこんにちは。今日は舞岡公園で散策と野鳥観察してきました。横浜市営地下鉄舞岡駅から舞岡ふるさとの森を通り舞岡公園に入り、田んぼや古民家を見ながら野鳥観察して歩き、沢沿いの遊歩道を舞岡駅まで戻ります。古民家を見学したりしながらのんびりと歩いてきました。それではどうぞ最後までお楽しみください。
最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価ボタンよろしくお願いします。またコメントなどもいただけると励みになります。